軽自動車の販売速報ということでですね、ダイハツ陣営の明るいニュースがちょっと少ないんで、スズキのスペーシアもね、モデルチェンジして出てきているということなんで、ダイハツショップ下中自動車の秋です。いつも動画をご視聴いただきまして誠にありがとうございます。今日はですね、毎月お送りしております軽自動車の販売速報ということでですね、今現在令和5年の12月でございますけれども、令和5年の11月度の数値が発表されております。まあ、前回のね、動画でもご説明させていただいた通りですけれどもね、なかなかちょっとダイハツ陣営の明るいニュースがちょっと少ないんで、このね、暗い状態がいつ終わるのかちょっとわからないんですけれども、まあ、ちょっとなかなかね、動画のネタも枯渇しておりましてね、まあお茶を濁すわけではないんですけれども、まあ実際まあこういうね、動画を作るにあたって、軽自動車の動向とかもわかりますのでね、自分自身勉強にもなりますので、毎月の速報っていうのも、まあ当社の YouTube チャンネルのコンテンツの一つとして作っていこうかなと思っておりますので、どうぞよろしくお願いいたします。まあ11月に入りですね、まあいろんな動きがあって、まあ Enoboxは10月にね、モデルチェンジしておりますけれども、今度スズキのスペーシアもね、モデルチェンジして出てきているということなんで、まあ実際にどんな数値になってるかなというのもね、実際のまあ景況感とか、スズキのスタッフに聞いた話とかね、まあその辺も織り交ぜて説明していければなと思っておりますので、よろしくお願いいたします。ダイハツショップ下中自動車のチャンネルではですね、保険の知識とか自動車の知識とかですね、いろんな情報とかをご説明させてもらっている動画をお送りしておりますのでね、このあたりにチャンネル登録とかですね、高評価ボタンのおすすめのなんか出てるかと思いますので、どうぞよろしくお願いいたします。それでは説明していきます。2023年11月 K4 輪車通称名別新車販売速報ということでですね、説明をしていきたいと思います。新車販売台数の速報から先に行った方がいいかなと思いますね。新着情報としてマツダキャロルを一部仕様変更して発売とかですね、スズキ軽トラックスーパーキャリーに特別仕様車とかですね、 X リミテッドとかを設定してるとかっていうような話も出ておりますね。はい。で、それでは速報ですけれども、11月の速報ということで、 K4 輪車総台数ということですね。スズキが本月が 46,266 台、前月が 44,992 台ということで、前月比は 102.8% になっております。1月から11月の累計ですね、23年 A と書いてますけれども、493,529 台ということでですね、占拠率は本月が 29.7 で、本年は 30.6% で、ダイハツですね、ダイハツ陣営では、本月が 53,053 台ということで、前月の 52,479 台から 101.1% ということでですね、結構スズキをね、離してますよね。まあ、ダイハツ自体もなかなかね、厳しいかなと思ってたんですけれども、思った以上にスズキの方もあまり伸びてないという状況が出ております。で、あと累計ですね、1月から11月の累計も23年度で 524,861 台ということで、まあ3万台以上の差をね、スズキにつけてるんで、結構な差がついてるなっていうところではあります。まあ実際我がね、ダイハツ陣営なんですけれども、なかなかね、今まあロッキーがないとか、まあ発売できる車がね、まあなかなか新型が出てこないし、まあ苦しいなと思ったんですけれども、それ以上にね、他社も苦しいなっていう状況であるみたいですね。で、占拠率は本月は 34.0% で、累計は 32.5% という数値になっております。三菱は6049台ということで、占拠率は 3.2% で、ホンダは 28,544 台ということでですね、占拠率は 18.1%。 このうちね、 Nbox が何台占めてるのかちょっと分かりませんけれどもね、マツダが2686台ということで 2.1%、 日産は 15,637 台ということで 10.9%、で、トヨタが2569台ということで 1.7% という形になっておりますね。乗用車の内訳ですね。その中で乗用車の内訳が、スズキとダイハツ、スズキが本月が 35,662 台ということで、占拠率は 29.9%。
まあ通年は 30% ですね。ダイハツの方が 36,282 台ということで、累計をちょっと言うの忘れてましたけれども、これね、かなり鈴木とダイハツされてますよね。鈴木が 372,583 台ということと、で、ダイハツが 372,434 台ということ。これちょっと示し合わせたかのように数値がほぼ拮抗してて、約1年通して台数が149台かしか変わらないっていうのは、これちょっとね、どうなんでしょうね、すごいですね。占拠率もガプリ4つの 30% という形になっておりますね。で、三菱は5296台、スバルは644台、ホンダが26000飛び76台、マツダが2176台、日産が12353台、トヨタが967台となっております。で、続きまして貨物ですね。K4 リー貨物の台数として、続きは10000飛び604台。で、通年が120000飛び946台、占拠率は 32.3%。でダイハツの方はですね、これは結構差があるんですけれども、16,771 台ということで、111の累計は152,427 台ということで、ここでね、32,000台ほどの差がついておりますね。で、占拠率は 40% を超えております。三菱が753台で 2.4%、スバルが555台で 1.8%、ホンダが2468台で 7.3%、マツダが510台で 1.7%、で日産が3284台で 9.5%、トヨタが1602台で 4.2% となっておりますね。でその内訳としてボンネット版ですけれども、スズキの方が598台で、ホンダが2468台という形ですね。スペーシアベースと N 版の台数がほぼ起きているのかなというところだったですかね。キャブオーバー版としてスズキが5694台、総台数が 57530 台、占拠率が 30.2%、ダイハツが8934台で、累計が80000飛び824台、占拠率が 42.5% ということでね、これはかなり他を圧倒してるかなというところではございます。で三菱が582台で 3.4%、 でスバルが285台で 1.9%、 でマツダが369台で 2.5%、 日産が2555台で 14.0% となっておりますね。トヨタが1136台で 5.5%、 キャブオーバー版ということですね。まあ軽版とかを示しておりますね。で軽トラックの方ですね、続きは4312台で、累計が52692台、占拠率は 36.1%、 でダイハツは7837台で、累計が71603台、占拠率は 49.1% ということでね、軽トラックの約半分はもうダイハツ車になってるなっていうことになっておりますね。で三菱は171台、占拠率 1.8%、 スバルが270台で 2.3%、 マツダが141台で 1.2%、 日産が729台で 6.0%、でトヨタが466台で 3.6% となっております。まあ、これが大きな括りのですね、新車販売台数ということで、10月が出ております。通称名別新車販売台数ということで、実際にね、軽自動車の名称によって台数が出てきますけれども、第15位が日産サクラで、台数が2725台という形になっておりますね。で14位が N ワゴンで3285台、日産デイズが3624台、スズキジムニーが3735台、でアルトが4733台、でデリカミニが結構伸びてきてますね、4927台で、日産ルークスが5491台。結構苦戦してますね、日産 GM ね。で、スズキのワゴン R が5777台。で、ダイハツミラー、ミラーイースが6019台ですね。ダイハツ陣営続きます。ダイハツタフトが6634台。で、ダイハツムーブですが、まあ、ほぼムーブキャンバスですね。7292台ということと、ここからね、ハスラーが8731台ということで、ハスラーやっぱ強いですね。スペーシアが新型になった効果かですけれども、11407台ということで、前月よりは伸びてますけれどもね。まあ、結構ね、スズキのスタッフに聞いたら、思ったよりスペーシアがちょっと伸びてないっていう声は、結構聞こえてありしておりますけれども、まあ、今後どうなるのかね、ちょっとわかんないですけど。我がダイハツ担当が 15,988 台ということでね、まあ、前月比特に変わらずというところではございます。
N ボックスはもう相変わらずぶっちぎりですね。2万1000飛び97台ということでね。まあさっきの累計のね、ホンダの台数が確か2万6000台かな。まあそのうちの2万1000台 N ボックスでね、売ってるってとんでもない数字ですよね。で、通称名別新車販売台数ということでですね、鈴木陣営はアルトワゴン、エブリワゴンが1279台、ジムニー、スペーシア、ハスラーという形になっておりますね。ダイアス陣はミラー、ミラーイース。で、コッペンが324台、ムーブが7292台、で、タントが15988台。で、キャストが25台って相変わらずね、キャスト販売止まってるはずなんですけど、ずっとあるのがなんかよくわかんないですよね。で、タフトが6634台ということでね、タフトが順調に6000台前後の販売台数を確保しておりますね。で、三菱のデリカミニが5000台に近づいてきて4927台ということでね、かなり最近見かけ出してますよね。で、イケクロス EV が324台、タンボックスが45台、で、スバルが、ステラが1台、プレオが242台、シフォンが401台。で、ホンダ陣営が N ボックスが2万1000飛び97台。で、N1 が1694台。で、N ワゴンが3285台ということになっておりますね。で、キャロルが379台。マツダですね。スクラムワゴン68台。フレアワゴンは778台。フレアが364台。フレアクロスオーバーが587台という感じですね。で、日産は NV の100クリッパーリオが513台、ルークス、デイズ、サクラ続いておりますね。で、トヨタはピクシスが770台、コペンが148台、C プラスポットってあんまよく知らないです。49台になっておりますね。で、ボンネット版が、スペーシアベース、先ほどお話しさせてもらった通りですね。で、ホンダが N 版になっております。で、キャブオーバー版は、エブリーが5694台で、アトレーとハイゼットカーゴは8934台という形ですね。結構生産台数がね、アトレーハイゼットカーゴが割と順調になってきたんですけれどもね、まあ、このあたりでエブリーと結構差を離している状態ではございますね。まあ、ただ来年ね、ちょっとね、アトレーハイゼットカーゴ系が、車両本体がね、値段上がるんで、だいたい7、8万ぐらい上がると言ったんですかね。まあ、これがまたどういうふうに影響してくるか、来年度の商戦がちょっと厳しいなっていうところではありますけれどもね。三菱ミニキャブ版が308台、ミニキャブ、ミーブが274台、サンバー版が285台。まあ、この辺もダイハツの OEM ですよね。で、スクラム版が369台。で、NV100 クリッパーが2555台。ピクシスが1136台となっております。で、トラックについては、まあ、先ほども述べた通りですね。キャリーとハイゼットトラック。で、もそれ以外はミニキャブトラック171台、サンバートラック270台。スクラムトラックが141台と、NT100 クリッパー729台。で、ピクシスが466台となっております。ということでですね、一通りご説明をさせていただきましたけれどもね。まあ実際問題ね、11月の数値、まあ我々のダイハツ陣営もね、なかなか厳しいなと思ったんですけれども、まあそれ以上にね、他のメーカーも結構苦戦してるなっていうのが実情ではあります。まあ市場感からしたらですね、実際にここに出てる数値ほど車動いてんのかなっていうちょっと疑問点もあるんですけれどもね。まあまたあのね、軽自動車間のまあ悪い癖というかね、生産台数でナンバーワンを競って、結局販売実態のない登録がなされて、それがまた未使用車に回るというね、まあ悪い悪循環がちょっと起き出しているような気もいたします。まあ実際にね、軽自動車の販売は未使用車販売店さんが割とね、猛威を振るってたんで、まあそれが半導体不足の関係でね、結構収まってたんで、まあ我々ね、新車をメインに販売してるところは割と助かってたなーっていうところはあったんですけれどもね。まあただその分ね、今度新車がなかった中古車価格が高騰するし、まあその辺ね、まあどういう循環が一番いい循環かちょっとよくわからないですけれどもね。まあ順調な生産が戻ってきて、市場もまだ活気が溢れてくればいいんですけれどもね。まあなかなか物価だとかとか増税とかね、まあ国会、政治のなんかこうね、空転とかあと戦争とかいろいろあんまり明るいニュースがね、ないんですけれどもね。まあ来年度もね、阪神タイガースがまあ連覇して、まあ戦争も収まってね、明るい一年になってくれたらなと思いますけれども、まあいい一年になることを祈っております。それではですね、大阪府内、和歌山市内でダイハツ車をご検討の方は、大阪府泉南郡熊取町、ダイハツショップ下中自動車で絶賛販売しておりますので、よろしければお問い合わせの方どうぞよろしくお願いいたします。
それではまたね、YouTube の高評価ボタンとかね、チャンネル登録もこの辺りで出るかと思いますので、どうぞよろしくお願いいたします。皆様の一票が、私のやる気につながりますので、すいませんがどうぞよろしくお願いいたします。じゃあ今日はどうもありがとうございました。またねー。